腹の底から話してない人たちに来てもらって、こんなことが好きだとか、その人の人間性を知り合うっていう、そういう場として使ってほしいなって個人的に思いました。負荷がものすごい高いので、めちゃめちゃ注意。こんなことでも楽しめるんだみたいな感じで思ったのが、なんかきっかけで。